にちは。今日はこのリクエストがあったレコードプレイヤーについてお話ししていきます。で、これは Amazon で買ったので写真を貼っておきます。概要欄にもリンクを載っけておきます。だいたい1万円ぐらいかなで買いました。で、まず最初になんでこれを買ったのかっていうところ、もともと私もあなたもレコードは聴かなかったよね。うん。ね。そう。でもなんで買ったかっていうと、まず最初にこの乗っかっているこのサイドボードを購入して、この上になんかおしゃれなもの、何か欲しいってなって、これを真っ先に買いました。なんで最初はだから音楽を聴くようじゃなくて、インテリアとして買いましたね、これは。まあ、ここまでがなんで買ったかというお話。で、続いて。で、これの紹介をじゃあちょっとやっていきますね。で、これは、まあ、最近の感じですね。Bluetooth も聞けるし、レコードも再生できるっていうようなスピーカーです。こんな感じでピッてやって、こんな感じで Bluetooth でも音楽を流せます。で、本当に最低限、ここら辺もね結構安っぽいプラスチックのパーツだから、まあ、そこは期待しないでください。で、ここで、まあ、オートの切り替えができるのと、回転数これ33、45、73って切り替えられますね。ここで本当に最低限揃ってるって感じで、まあ Bluetooth もつないで聴けるから、レコードになってない音楽とかも全然流せられる感じですね。で、ターンテーブルはこれもちょっと安っぽい樹脂で、これは何だろうな、あ、そうだね、これで何インチレコードっていうのはな、ちっちゃい7インチレコードは多分これでこうやってやるのかな。まあ、思ったよりこのターンテーブル周りは作りがチャッチーなっていう感じですね。ここが一応樹脂になってて滑り止めになってるけど。で、先ほどまで乗ってたのが、あの安レコを買ってめちゃめちゃ音飛んでもう聞けないみたいなやつをもうインテリアとして常時乗っけてる感じです。ちょっと音は流せないんですけど、回しながらどういう音かちょっと喋っていきますね。今ちょっと音は YouTube で流せないのですごいちっちゃくしてるんですけど、音はやっぱりそんなには良くないですね、これね。そうだね、あっちを知っちゃったからっていうのもあるけど、そう、あのおじいちゃん家からもらってきたプレイヤーはアンプがクソでかいのが2個ついてて、なんていうんだろうね、立体音響っていうんですか、うんうんうん、左右から来るからこうなんかすごい臨場感がある音なんだけど、これは本当にもうなんか音を増幅してるだけみたいな感じですね、うん、で、かというん、そうだね。で、だから正直最初これでレコードをかけて、あ、なんかレコードすげえでハマりそうにはならなかった、正直ね、うんうんうん、なんかスマホで音楽流せるのが便利だなぐらいの感じでした。でもインテリアとしていいなみたいなのあったよね。そうそうそう、かわいいよね、うん、すごく素敵。ここのね、木目調の感じと、うん、あとこの音が出る部分の網網もすごい素敵、うんうんうん、まあやっぱ音を求める人には向いてないかもしれないですね。でもあれだよね、やっぱレコードをこう板が回って見ながら音楽聴けるっていうのはいいところだよね。確かに、うん、
一番違うよね。そうだね。このレコードだけじゃ、うん、レコードのめり込まなかったって言ってたけど、うん、なんで結果的におじいちゃんにもらうみたいな流れになったの？なんかその時ちょうどね、お部屋をこう家全体大改造しようみたいな感じだったじゃない。うんうんうん、で、もうとりあえずリビングはすごいこう床の色もそうだけど、うん、結構なんか最近のさミニマルな雰囲気の家具が合うから、うん、すぐ家具決まったじゃない。うんうん、でも隣にある和室、うん、まあなんか和室紹介の動画もいくつか上げてるんで見てほしいんですけど。うん、隣の和室ってなんか木の感じがねちょっと渋い色だから、うん、なんかなかなかこう、まあ、和室だしなんか材洋室みたいなこういう家具は合わないと思って、うんうんうん、でやっぱ和室だしおじいちゃん家とかのそういうレトロな家具が合うなと思って、うん、まあ、おじいちゃん家結構いろんなもので溢れてるからなんかもらえるものあったらもらってこようって思って見に行った時にちょうどあったのね。レコードプレイヤーが。ああ、じゃあレコードあるかなって言って見に行ったわけじゃないってことか。全然。あ、でもなんか、いやなんかそのあれがあるとは知らなくて、でもなんかあのねアンプがすごいいっぱいあるのおじいちゃん家。うん。ギターのアンプとか。へえー、それは知ってたんだ。それは知ってて。へえー。あるかなと思って行ったらなんかあんなすげえのが。で発掘してきた。おお。であれで実際音楽聴いてみたらすごい良かったからレコード今に至る。そう、うん、まあ、これがあったからレコードプレイヤーにこうアンテナがいったっていうのもあるかもしれないよね。確かにそれはあるね、きっと。確かに回ってるのいいね。まあでも確かに中にはさ、うん、すっごい昔のマイナーな音楽とかだとなんかもうあの何電子データになってない音楽とかをさ、うん、きっとあるじゃない。うんうん、まあ、いきなりの初心者がそんなコアなとこ行くかって言われると疑問だけど、まあ、例えばもらったとかでそういうのどうしてもこういうのじゃないと再生できないっていうのでそういう意味では手軽にね確かに聞けていいかもしれない。うんうんうん、そうね、いいよねこの木の感じとか。うん、ただねこの枠に入んないっていうのはちょっと気になるけどね。どういうこと？このああそうなのね、ちょっとはみ出してるんだ。結構はみ出してる。こう見るとちょっとはみ出してますね。そうそうそう、まあそこは、まあ、あえてなのか分かんない、どういうことなんだろうね。まあ聞くときに別に、そうそうそう、まあ、ミニマルなデザインという構造でしょうか。うんうんうん、でも意外とね音量結構上げたら音自体はすごく大きい。そっかそっか。うん、まあ、ただ立体感はそんなにないから、まあ、でもインテリアとしてはすごい可愛くておすすめ。 Bluetooth も聞けるし、うん、最初ちょっと聞いたりしたけどさもう完全に今はインテリアになっちゃったね。そうだね、インテリア化しましたね。でも逆に今ここにこれなかったらね結構この上の空間がね、うん、寂しいとは思う。そう思う。逆に皆さんはどういうプレイヤーで音楽を聴いてるのか気になります。うん、そうだね。私多分結構特殊な方だよね、うん、おじいちゃんにクソ古いやつもらって、うん、あれがなかったら、ね、あんまハマってなかったかもしれない、うんうんうん、例えばこういうのから入ってじゃあもっとレコードいい音で聞きたいってなったら次どんくらいの価格帯のどういうものいくのかとか聞いてみたいよね。私この間コメントでもらったのを見たら、うん、MM 型と MC 型何それっていうコメントをくださった方がいて、うんうん、カートリッジのところかな、その、あ、はいはいはい、そこがこれはセラミック型みたいな、あっちこれじゃないな、あっちのやつはセラミック型なんだって。後だから MMC 型と MC 型は使えませんみたいなコメントをしてくれって教えてくれた方がいて、すごいググりましたけども、はい、解説やっぱセラミック型ちょっと古いのかなと思いました。だから今の皆さんいいレコード持ってる方々はきっと MM 型 MC 型マイクロ、なんだろう MM と MC 忘れちゃったわ。字幕で
なんか多分もっと新しいタイプの多分音を拾いやすいみたいなカートリッジでいいのかな、うん、を使っているので、またあの良さがきっとあるんだと思いましたね。コメントであったの、あのなんかカートリッジを交換したら音も変わって楽しめますよ。へえ。でできるかなと思ってやろうとした時にあの線がブチって切れた。あ、そういうことだったんだ。そうなの。まあでも直せたから。まあそうだね。そう、全然良かったんだけど。うん。だからまだまだきっと多分楽しみ方はあるんだなって皆さんに教えていただいてますね。でもこれは多分交換とかできる、これ多分できるのかな。カートリッジは交換できないかな。なんか多分針は交換できる、これ多分。カートリッジもしようと思えばできそう。うん、よくわかんないけど。はい。そんな感じで、もうインテリアになっちゃった我が家の可愛いレコードプレイヤーの紹介でした。皆さんがどんなレコードプレイヤー使ってるかもちょっとぜひ聞いてみたいな。教えてください。で、この間またね、安いレコード屋さん行って何個か買ったんで、その紹介動画も今度あげるんで、あのチャンネル登録して待っててください。バイバーイ。インキャ。